してみよう。ちょっと見て。ねえ、聞こえなくなっちゃう。未来、音を聞いてるの今。どこが音の元だかわかんない。多少変わるな。どっから音が鳴ってんだろう。聞こえる？このキンキンしてんの。うん。どっから鳴ってるの？ここはちょっと音変わるな。ここは外してみるか。9。ここはこれだ。カードの場所だ。B キャスカードだ。B キャスカードに入れたら解決したり。ちょっと今入れてみよう。解決しない。ここにも出るの？どっちに出るの？B キャスのリーダーがおかしい。あれ？ネジが緩かった？あ、ネジが違う。どこが鳴ってるんだ？どこが鳴ってるのかわからない。もっと大きいので追わないとわかんないな。静かにしてって言ったの。どこから音が聞こえるか。
ダメだ、どっからも同じように聞こえる。